皆さんこんにちは。制作過程を3つの動画に分け完成までを収録しているプラモの時間へようこそ。今回はずっと模型棚から視線を送り続けてきていたセリカ LB をレストア。このキットは青島製で20年ほど前に制作したもので、塗装も仕上がりもいまいち。今の自身のレベルでどこまでリアルに仕上げられるかを目的とし制作していきます。完成したものを再度ばらしレストアしていく様子をぜひご覧ください。早速まずはセリカ LB がどんな車だったのかバラバラにしつつインプットしていきましょう。キットのモデルである初代セリカは1970年12月に登場。社名の由来はスペイン語のセリカから天の、天空の、神の、天国のようなという意味合いを持ちます。販売開始時は2ドアクーペの通称ダルマのみでしたが、3年後の1973年にこの3ドアリフトバックが登場します。エンジンは 1.6 リッターでは 2TG の DOHC と 2TB の OHV、 2リッターでは 18R 型の SOHC と 18RG 型の DOHC と4種類。最初に販売されたダルマは若年層をターゲットに、LB は中高年をターゲットにアピールされたと言われています。1974年にはマイナーチェンジが行われ後期型に。テールランプが5連から3連になったり、ボンネットの形状が変更されたりし、一部グレードには衝撃吸収バンパーが設定されました。このキットはテールが3連ですので、おそらく後期型をイメージして製造されたものかと思います。解体はできる限りパーツを破損させないように慎重に行っていき、解体ができたら次は塗装を剥がしていきます。塗装を剥がすのに使った溶剤はイソプロピルアルコールで、今回は4リッタータイプのものを使用しています。水抜き剤などでも代用は可能です。シンナーなどで塗装を落としていくよりもパーツが傷みにくく、塗装を剥がしていてパーツが破損した、ボディが割れたという事故がなく、なおかつ塗装も剥がしやすいのでおすすめです。タッパーに IPA を入れボディをドボン。ゴム手袋は必須です。まずは指でこすり塗装を落としていきます。新鮮な塗装面ならペローンと一気に剥がれていきますが、20年ものの塗装面はそうもいきません。指で細かくこすりつつ歯ブラシなどを使い細かい部分も剥がしていきました。続いてはボディの調整です。塗装を剥がしたことにより剥がしきれなかった塗装面やボディ表面が少なからず荒れているので、ペーパーヤスリで整えていきます。ボディ表面を指で触りながらペーパーヤスリで400番から800番、そして1500番と徐々に番手を上げつつ整えました。ついでに処理の甘いパーティングラインも整えます。モールドされているエンブレム類は自作のデカールで再現していくので、こちらもペーパーヤスリで削り落としました。ボディライン同士の境目やパーツ同士の境目、モールの際などしっかり整え完了です。続いてはボディの加工です。久しぶりに塗装前のセリカ LB を見た感想は、なんとなくぼってりしているような感じ。サイドのラインをくっきりさせるのと、リアサイドのお尻部分とダックテールをシャキッとさせること、サイドのモールを削り落とすこと、フェンダーアーチを小さく修正することとし加工をしていきます。
まずはサイドのモールを削り落とし、サイドのラインが見えたところで、そのラインに沿ってペーパーを当てていきます。しっかりエッジが出たことを確認し完了。ダックテール部分やリアサイドのお尻部分もエッジをしっかり出すことを意識し加工していきました。次に筋彫りを行っていきます。使用しているツールはタミヤ製の筋彫り調光ブレードで、刃は 0.15mm と 0.2mm を使い分けています。用途としては 0.15mm の刃は全体的な仕様、0.2mm の刃はドアやボンネットなどの開閉部分に使用しています。リアルな完成度を追求するにあたり、ボディのパーツそれぞれに対し筋を入れておかないと、塗装を重ねた時に溝が塗料で埋もれてしまい、シャープさが欠けてしまうので、しっかり丁寧に彫っていきます。といっても筋を深くしすぎると不自然なシルエットになってしまったり、パーツが貫通し割れてしまう場合もありますので、あくまでも軽いタッチでそれぞれ3から5往復を目安に、なおかつボンネットやドアなどの開閉パーツ部分は他の部分との差を明確につけるため、 0.2mm の調光ブレードを使い太めのラインにし、リアルさを意識しながら丁寧に彫っていきます。続いて気になっていたフェンダーアーチの修正です。このキットは青島製で、1つのキットでノーマルバージョンからワークスバージョンまで幅広く展開されている背景を鑑みると、太いタイヤなどを履かせてもしっかり舵を切れるように設計したのではと推測。だからどのモデルもフェンダーアーチが広めなのではないかと思いました。このままでもあまり気になりませんが、今回はチャレンジしてみたいと思います。1mm のプラ板をカットし、フェンダー内側に接着。接着がしっかり固定できたらシアノンを盛り付け、すぐさまアルテコスプレーを吹き捨ててシアノンを硬化させていきます。しっかり硬化したらリューターで削り込みです。ボディに傷をつけないよう注意しつつ削り込んでいきます。削り込んである程度形を作ったらペーパーヤスリでじっくり形を整えていきます。イメージとしてはフェンダーの盛り上がる部分の位置をずらしていくこと、フロントバンパー寄りになっている盛り上がりをリア側に少しずつずらし完了です。これで少しは実車に近づけたかなということで、次は下地塗装です。本塗装をする前の下地としてガイアノーツのサフウェーボを吹いていきます。この下地処理は深いツヤのある仕上がりを目標とするのであれば必須作業。パーティングラインを消すためにボディ表面を削ったり、少なからずペーパーヤスリの跡が残った場合は必ずサーフェーサーを吹いて、本塗装の前に各パーツの表面を滑らかにしておくことが大事です。いかに下地処理の段階で滑らかな表面を作り上げることができるかということが重要かと思いますし、何より下地の段階から滑らかな表面を意識しておくと、後の鏡面仕上げの工程で凹凸が少なく仕上がるので、鏡面仕上げの作業時間を短縮でき、結果的には効率が上がります。吹き付け途中にホコリなどが付着した場合は焦らず乾燥を待ち、ペーパーヤスリで取り除いてから再度吹き捨てます。サーフェーサーを吹き、パーティングラインや傷も消えて綺麗な表面になったことを確認し、次の作業に移っていきますが、今回はここまで。次回はインテリア完成までをお届けする予定です。ご視聴いただきありがとうございました。